ありがとうございます。はい、どうも、ロヒです。はい、いやー、前回はね、はい、フルボアメタル、まさかの大前線。意外といい勝負したぜ、これ。アメリカからの資格、まさかのライバル認定。ライバル、まあライバル。ライバル、その、何？全くキャラクター違うから、共存できるってことだね。うん、そう。面白いエフェクターだなっていうことが分かったと。うん。と、うん、いうことで、さらに前々回はウルトラメタルね、ドイツからの、劣化コピー版が出て、で今度アメリカからの資格ライバルが登場して、じゃあ次どこかっていうと最新版中国からの資格です。これ見てわかるかな、赤く光ってんだよね、赤く光ってんだよこれ。これで、あのスイッチオフにすると、あのなんか消えたり常についてたりとか、どっちを選べんの、すごいよね、面白い。ね、常用のウージーというエフェクターをちょっとやっていきたいと思います。でね、常用のウージーっていうのは、これもうほんと最近出たエフェクターで、ほんと2020年か2021年くらいにも出てるやつ、はい、なので92年に発売した、もう20年近く前に発売したメタルゾーンとね、どこまでなんか勝負できるのかって言ったらあれだけど、うん、普通に考えたらさ、そのもう2021年の最新版ですよ、はい、でまあ5800円なんだけど新品で、はい、だからメタルゾーンの半額とはいえさ、でも20年前のエフェクターじゃん、うん、相手はメタルゾーンって、うん、だからこいつ主人公キャラ主人公キャラってメタルゾーンのこと言ってたけど、まあまあなおじさんなわけよ。主人公おじさんなのよ。確かにな、主人公結構なおじさんなわけ。もうだからあのなんかね、あのおっさんが主人公のやつあるじゃん、ああいう感じ、ああいう感じ、おっさんが主人公のかっこいい、まあ、ちょっと渋かっこいい漫画みたいなさ、ああいう感じじゃん。そこに登場します若手のイケイケの才能にあふれた敵キャラなわけですよ、まだね、ライバルキャラなわけですよ。もう評価めっちゃ高いですもんね、今アマゾンで。いやもうなんか5000円でこれはやばい、やばいみたいな話なんで、でまあ多分使い方としては当然プリアンプ的な使い方をするんだろうなと俺は思うんだけど、なのでまあ普通にリターン雑誌で刺すのが正解なんじゃないかと思ってはいるので、まずそこでやっていきたいなって感じなんだけど、フリードマンの BEOD を、再現しましたね、ブリティッシュ系の豊かなディストーション、はい、ということで、メタルゾーンとはちょっと毛色が違うんだよ、うん、音色としてのね、音色としては毛色は違うけど、そうだからメタルゾーンに似てるかどうかではない、リターン雑誌にした時に、うん、こいつは評価できるのか、今まではそのある程度能力値が一緒だった、そうだね、そういうことだね、ライバル的キャラだったけど、確かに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 、今回はまたちょっとじゃんの能力が違う、うん、そう違う能力で攻めてきてるね、うん、でコントロールがロー、ミッド、ハイ、バイアスってあるんだよね。でね、バイアスっていうノブはブラックスターの ISF っていうね機能に似てて、ブラックスターってあれだよね、そうあの持ってた、俺持ってたやつ、そうそう、あのねアメリカン系とブリティッシュ系の音色に調整が可能です。ほうアメリカンアンプライクなものとブリティッシュ系アンプライクなものにします。あこれね、分かりやすく言うとメサブギーとマーシャルなのよ、はいはい、そうですね。で多分メサブギーは俺が使ってたブラックスターの方はどっちかというとこのマークシリーズ、うん、あのデュアルレクチとかじゃない、レクチ系のこうズンズンズン系じゃなくて、うん、なんかマーク系のちょっとモコっとした感じになるイメージではあったんだけど、ちょっとだからそこもね、もうちょっと分かりやすく言ってほしいんだけど、まあ、ブリティッシュ系は間違いなくマーシャルなのでマーシャルっぽい音色になる。だってコピー品がそう言っちゃう感じ、まあまあそういかないけどね。でもフリードマンの BEOD を完全再現って言ってますから、はい、うん、これはねどこまでいけるんだってことで、ちょっと早速ね、じゃあやっていきたいと思います。未知数、未知数、本当に未知数、本当に音出しも音も聞いたこと全くないから、うん、マジでわからん。で、これはちょっと今回レスポールと、ストラトを両方弾けたらなとは思うんで、じゃあやってみたいと思います。はい、はい、じゃあすいません、よろしくお願いします。はい、ちょっといじっていこうか。
なんかあんま変わんないね。もしかしてこれフロントで繋いだ方がいい？あ、うん、気がする。俺は、うん、なんかリターンとして全然いいけど、だって今でもハイはかなり上げててミッドゼロだよ。おお。でバイアスでちょっと音色が調整したけど、そうだね。いやちょっとこれもしかして普通にマーシャルのクリーンの、うん、でやるとちょっとめっちゃ良くなると思う。良くなりそう。これはね。あー、いやほんちょっと待って、っあ今欲しいかも。じゃあ今またエフェクターオールフラット、はい、でマーシャルのフロントに刺しました。ワクワクしてるね、はい、ちょっとニヤニヤしてるもん。いきます。ゲインゼロでめっちゃ歪んでる。そうそうっすね。ハイゲイン、うん、本当にエグいなってくらい。だからオーバードライブじゃないよねこれ、完全にまあ、うん、その傾向としてはオーバードライブ系っていうかアンプライクな歪みであるんだけど、うん、はい、ディストーションの枠に入っていいで、ね、そうだね。でゼロだからね、今ゼロだよ。歪みゼロの EQ オールフラットでやってます。こんな感じです、うん、はい。じゃあちょっとここからちょっとロイヒーにちょっといじってもらえば。おWe'll be right back.
こうするかな。なるほどね。うん。だから原因ゼロでもいいんだよね。正直、うん、なんかあの原因でもうがっつり歪ませたいとか、うん、であれば上げてもいいけど、うん、これぐらいのセッティングで使うだろうなと思った。なるほどね。ローは下げ目にして、ミッドは結構上げて、でハイは普通くらいの、バイアスはちょっと US よりマーシャル寄りなのかな。ちょっとそこは俺なんとも分かんないんだけど、なんか右に振ると、うん、ちょっとハイ強くなる。そうね、キンキンするよね。から、うん、多分マーシャルなのかな、そっちがブリティッシュ系なのかも分からん。だからハイ結構強くなるから、ちょっとハイを抑えて、その分 EQ のハイはセンターに持ってきてって感じで。なるほどね。これなんか TS とかかわしたらまた面白くなるんじゃないのとは思ったね。確かにね。そうだね、いろいろちょっとやりがいがある。いろいろと、うん、持ってていいエフェクターかなと思った、うんうん、今フロントなんだけど結構出力強いね。強い、ガツンとくる、うん、あのね、EMG が実はあんまロー出ないの。あこの81っていう下の方は、はい、リアの方は結構ロー低めなのね。エフェクトノリがいいような感じなんで。そうそうそう。だからちょっともしかしたらそれに設定してるからかもわからんけど、フラットね。はい、よし。ゼロにするわ、歪みゼロ。はい、ローが強いかな。うん、でもリアがいい。リアめっちゃいい。これ、うん、うん、これさ、うん、よくね、俺は好きだよ。フラットでこれであれば、うん、そうね、ちょっとここからいじる。これ好きかもしれない。おお、ハマってますね。いいよね、いいね、いいね、すげえいい。全然いいわこれは。
あー確かに。これ俺買うかも。そうやだからちょっとあの今回パッシブのハムは持ってきてないんだけど、うん、パッシブのハムでも多分相性いいと思う、うんうん、全然全然全然なんか、うん、あのね、まあ、シングルもいけるし、うん、じゃあちょっとジャズコでもいってみる。そうだね。いやなんかフロント雑誌になっちゃってるけどあもうそうね、おそらくリターン雑誌じゃないんだね。じゃない、うん、なるほど。いやだから2021年はもうリターン雑誌のあれじゃないっすよってことだなんかあと、うん、あの P90 とかでも弾いてみたいなと思った。あーいい。そうね。いいとこ出てないね、うん、こいつのいいとこはやっぱリターン雑誌ではない。オールフラットジャズコもオールフラット、はい、で、ゲインゼロだよ。やってみます、全くいじってないんで。はい、ちょっとさっきのロイヒーのやった感じくらいにやってみようか。ちょっとジャズ子対策に使えると。あそう、分かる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 ちょっとアンプっぽいさ。そうアンプライクな感じをやっぱ、うん、うん、そうだね。それは空気感はそれは分かる。お、あの思ってること一緒だろ。メタルならちょっと今ドロップだからメタルでいくけど、でもゼロだとロックにちょうどいい、うんうん、感覚で、メタルでもここまではいかんね。あでもジャズ子じゃない、うん、じゃない、ジャズ子じゃない音になるこれ。あすごい、うん、こんくらいかな。
いね。すごいね。これやばいよ。今の完全にメタルだよ。うん。これ今、バイアスを完全に、アメリカンに振り切ってる。で、これ、このアメリカンは、レクチのアメリカン。うん。間違いなく。デュアルレクチファイアのアメリカン。で、ドンシャリセッティング。ロー上げて、ハイ上げて、ミッドちょっと下げて。で、原因は変わってないからね。うん。12時いってないから、これで。いかれてるね。あー、めっちゃ幅広いね。これはおもろいよ。これすごいんだ。普通のさっきみたいなパンクロックとかさ、普通にロックやるような歪みからかなりいい線いっとるね。いいと思う。ジャンルの幅が広いっていうのはすげえ強い。メタルもいけるし。じゃあちょっとこれシングルにしてみるか。ちょっときつめではあるから、うん、まあやっぱこうハイゲインディストーションっていう考え方をしたときに、うん、まあリアで歪ましてがっつり使うのがいいかなって感じだね。でもフラットでいいね、すでに割とね。シングルコイルいいっすよ。合いますね。ストラートのジャキッとしたのがちゃんと残ってくれるから、ストラートと俺はより相性がいいかなっていう、うん。まあそうね、ちょっとパッシブのハムじゃないのがちょっと悔やまれるとこではあるけど、まあ、うん、概ねパッシブのシングルではいい感じなので、まあ、パッシブのハムでも特に悪くはないのかな。うん。まあ幅が広いのがいやー素晴らしい、ね、すごいね。5280円でこの感じは強い。うん。いやーボードに入ってていいやつ。これいいやつだね、うん、確かにね。うん、わあ強いね。2021年強いですね。なんかそうもうね、なんかさっきこの対決じゃなくなった、うんうん、この二大対決ってよりも実際戦ったら全然なんかこいつ違う能力だしみたいな。だね。だからまあどっちが勝ちではない、うん、なんか仲間のとしてなんかなる感じ。あー確かにね。でもうリターン出しじゃねえ。そう戦った結果いやお前仲間に引き入れるわ的な感覚じゃない確かにね、うん、なんか主人公パーティーの、まあ、そうだ。あーなるほどね。そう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 、主人公がいるけど、うん、そこにプラスアルファで、うん、なんかちょっと最初戦ったけど、はいはいはい、お前めっちゃいいやつやんみたいな。なるほどね。じゃあ、中華から来たヒロインパートということでよろしいでしょうかね。すごいの来たね。まあ、ただこうバランスの良さ、汎用性の高さみたいなところではね、こう音色の傾向をガラッと変えられるっていう意味ではやっぱりかなりウージーが優勢なイメージはあって、ただ原因が両方ともめっちゃ高いから、はいね、うん、何でもいけるかっつうとね、もう歪んだものとして使うっていう扱い方なの。そう、これ惜しいね。惜しいね。これもっと原因下げてくれれば。そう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 、うんうん、そうだね。原因がもっとクランチくらいまでいけてたら、ね、さらに良かっただろうなっていう印象で、まあでもメタルゾーンが全部負けてるのかっつったら実は俺はそうでもないなと思って、うん、やっぱこのブリッジミュートした時の音の抜け感、音圧感みたいな、そういうのはね、メタルゾーンの方がある。はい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 。
あの音抜けというか音圧的な意味、うん、で言うとメタルゾーンの方がちょっと一日の長ですわ、うんうん、あのあくまでこう出音をいい感じにしてる感覚はあって、うん、音圧もまあまあそこそこあるけど本当の抜け感みたいなところで言ったらメタルゾーンの方が俺抜けてる気がして、ね、音としてはうん、あのアンプライクって呼べる音色に必要なこう音圧感というかね音の太さみたいなローミッドあたりのね音の太さってのはメタルゾーンの方が強い気がした。逆に言うとそれしかないけど、うんうん、そこがベストだ、そこが一番だ、うん、メタルゾーン、うん、音抜けの良さ、音圧の良さ、音の太さっていうのが一番の武器で、うん、それ以上のものが逆にないというか、うん、ただ、そうだね、ただ一つの武器なわけ、ただ一つの武器がめちゃめちゃ強いって言ったよ。で、何でもいけるわけ、何でもいけるね、歪ましていくジャンルなら、うん、マジで何でもいけるからすごい、これはもう千変万化と言いますかね、何にでもこう相手に合わせてこう対応変えられて、だから歪ましていくジャンルならどんな歪みでも対応できますよ、どんなジャンルでも対応できますよ、あロック系ですか分かりました、メタル系ですか分かりました、あフュージョン系ですか分かりました、全部いけますわっていうレベルの、そこはちょっとやばい、かなりそうだよ、うん、あの音色のこう幅広さっていう意味で言ったら、うん、本当にマジでね、マイナスからプラスの声も全部こうかなりカバーしてる感じがある。なんかきっとこれをなんかボードに入ってれば、うん、なんか他のディストーションとかいらなくなってきちゃう。ああそうだね、全然全然、うん、全然だってマーシャルのフロントに繋いだだけでこれだぜ、うん、でまあジャズコーとしの対策としても、うん、フロントに挿して、うん、まあ割と全然聞こえる。そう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 、そんでクリーンもできるわけじゃん。リターン雑誌で生きるやつ、フロント雑誌で生きるやつっていう、そういう違い、ほんと真逆、うん、真逆すぎて、うん、すごいね。戦いになんなかった、戦いになんなかったね、戦わないね、うん、うん、違う星の人だからさ、そうだね、君と争う理由がないよっていう感じ、うん、素晴らしいわ、また一つ勉強になりました。はい、買います、ちょっと俺、じゃあ俺売ります。あ、いいっすよ、あなたに、うん、うん、全然こういうのはなんか、うん、なんかこう入れて他の取っ払った方がすっきりする、うん、そうだね、うん、そう、あの、もともとやっぱ歪みに対してはね、そのなんか俺みたいなさ、俺みたいなこうアンプライクな歪みも取れてるとかさ、そういうなんかディープな感じではなくてね、そう、俺はこういろんなタイプ出せれば結構いいっていうね、うん、こうエフェクターボード組む理由もそこじゃん、そうね、こうカクテルみたいな感じでやりたいっていうのは、だそういう意味ですごくロイヒーの性に合ってるよね。合ってると思う、すごく合ってると思う、うん、いろんな音を選んで出せるっていうね、すごい面白かった、面白かった。いや、これが、うん、1万3000とか、あー、ちょっと考える、それはそうね、それはそう、それはそう、すげえ考える、この値段でこれだからすごい、うん、だからこれもほんと初めての人おすすめだよ。いや、ほんとにね、こんなのあるよっていう感じだよね、安エフェクターで、うん、運命感じ、運命感じ、いいっすね。いや、だってお前が見つけてきたやつだもんね、そもそも、そもそも俺が見つけてる、そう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 、で、どうっつって来たやつだから、それで自分のハマる音ってちょっとテンション上がるよな。はい、ね、よかったな、よし、はい、いや、そんな感じでですね、はい、はい、今回ウ常用のウージ、まさかのリターン雑誌は不可、フロントに刺すと最高特にジャズコ対策としてめちゃめちゃいい、どんなジャンルの音でも出ます、ね、ただしハイゲインっていうね、うん、そんな感じでなんとなくまとめとして覚えておいてもらえばいいかなと思うんですけど、うん、本当に対決にならなかったね、対決じゃないね、対決じゃなかったね、いや面白かったな、オッケー、まあじゃあちょっと次回ね、次回は俺の超お気に入りエフェクターね、ベリンガー GDI ね21ってやっていきたいんですけどね、本当に当時めちゃめちゃ使ってたから、だからこれが今ね、今どこまで俺の耳も多少さやっぱ良く なってるわけで、そうそう、その声と耳についてこれるかどうかみたいなね、ちょっと かっこつけてますけど、はい、そんな感じでやれればいいなと思ってます。じゃあちょっと次回もよろしくお願いいたします、はい、ありがとうございました、ありがとうございます、はい、はい、いやすごいね、これ優秀だよ、すごいね